2位でフィニッシュラインを駆け抜けました。いやー、これで北京の銅メダルを超えていきました。はい、銅メダルに愛とパフォーマンスワークを進化させなければいけないということで取り組んだ銀メダルですので、やはり銅メダルがしっかりと土台になっているというのは間違いありません。そうですね。そして記録の方、またさらに塗り替えて、37秒6零まで行きました。それがまだ若いですので、次の東京オリンピック